Shigure, tadaima modorimashita. Hisashiburi no wagaya ni tadaima. Sannin tomo, okaeri. Otsukare sama. Sono yousu dato, nantoka daijoubu datta mitai ne. Ee. Nantoka. Sore wa sore wa. Taihen deshita kedomo. Ichiji wa oujo o shikaketa, maji de. Are? Azunyan to Koko-chan wa? Ah, futari nara, kitchen no hou de. Nani sunda yo, bakamanchikan! Boku ga tamago watteru no kurai miyeteru desho! Urusei, kono chomoushi ga! Temei no deikei ketsu ga jama dakara butsukatchimattan da yo! Mou, Azuki to Coconuts wa... Shinsei na niisama no chubou de kenka nado shite... Koko-chan mo Azunyan mo motto nakayoku sureba ii no ni ne. Ano nishiki wa shanai. Aayu ikimono nan da yo, Chocola. Oo? Mo sunao janai nda kara na. Gyut. こういう時は癒されるんだけどね。バニラ、思い出すのはやめましょう。また次回の更新の時まで。また次回があるんだね。困ったものよ。ほら、尻尾立ってるよ、ピーンって。すごい。 ちげえし、これはフレーメン反応だし。 猫パラ。 新しい鈴になったショコラがお出迎えいたします。ショコラ、鈴自体は変わってないからわかりづらいよ。にゃにゃ、言われてみれば。じゃあ、新しくなったショコラがお出迎えいたします。ショコラは本当愛すべき猫だね。本当愛してる。 こんないい天気の日には、ジュレを使ったグレープフルーツケーキはいかがですか? さっぱりしてて、とっても美味しいですよ! だったら、アールグレーとグレープフルーツのセパレートティーね。
私が味見してるんだから間違いないわ。ココナッツ、お客様のお会計をお願いしてもいいかしら。うん、任せて、しぐれちゃん。昨日もあずきとお兄ちゃんに特訓してもらったからバッチリだよ。980円が2点と、600円が3点と。申し訳ございません、お客様。少々お待ちくださいませ。まあ、そんな混んでねえし、問題ねえだろ。ナッツにはまだまだ場数踏ませなきゃなんねえしな。まあ、バカニャーも手の抜き方覚えたみてえだし、このまま行けば、あたしが楽できそうで何よりだな。あ？なんだよ、やぶから棒に。フロアリーダーの次は、パティシエールか？おめえはどこまで猫使いが荒いんだよ。あたしがめんどくせえって言っても、どうせ聞かねえんだろ？はぁ、飼い猫のつれえとこだよな。マジ猫腹だわ。まあ、カショウには多少なりとも借りがあるしな。ただし、あんま期待しすぎんじゃねえぞ。私がいくらハイスペックだっつっても、所詮は猫なんだからな。仕事だっつうなら何でもやるけど、できねえもんはできねえぞ。まあ、できる限りは頑張っけどよ。ただし、ちゃんと歩合はつけろよ。研修期間はいらねえけど、ただ働きはごめんだかんな。きったねえ言い方しやがって。だったら、カショウが泣いて頼むくらいのもの、見せてやんよ。なになに？お姉ちゃんもケーキ作るの？なんか流れでそんなことになっちまったわ。脳ある猫は爪を隠してたけど、ハイスペックっぷりを見せちまったから仕方ねえ。あー、すごい！お姉ちゃんのケーキ楽しみだな。じゃあ僕ももっとお仕事したい。頑張るのでよろしくお願いします。ダメだ、やっぱり僕はダメな猫だ。まあ予想の範囲内ってか、予想通りすぎて面白くもねえわな。違うんだよ。別にふざけてるわけじゃなくて。精神論でステータス上がったら苦労しねえよ。
お姉ちゃん、どうしようこれ。まあ、捨てるのももったいねえし。私はこれで作り直すわ。こないだ歌唱に勉強させてもらったの？レストランで。この店にはあんま向かねえかもしれねえけど。あずき、やっぱり僕なんかじゃ相手にならないね。こんなところでも僕のフォローをしてもらってばっかりで。お姉ちゃん。さすがは僕のお姉ちゃん、かっこいいな。もうほんとかっこいい。お姉ちゃんありがとう。ぐるぐるぐる。ちょ、やめろ。持ち上げんな。振り回すな。照れることないじゃないか、姉妹なんだから。キャラ変わりすぎだろ、おい。あ、ちょ、勝手にゴロゴロすんな。にゃん。なんだかんだ言いながら尻尾立てちゃうお姉ちゃん大好きだな。ツンデレって思ったら、すごい可愛いお姉ちゃんだ。そんな安っぽいカテゴライズするんじゃねえ。あたしはもっと、にゃー、にゃー、にゃー、にゃうーい。僕にはまだケーキ作りは早いから横で見学してるね。お姉ちゃん頑張って、僕の分まで。うるせえな、そんな気張るもんじゃねえだろうが。混ぜる？そんなもん夏だってできるぞ、最近は。えへへ、お姉ちゃんに褒められちゃった。かっこいいなって。説明しながら手際よくパパパーってやっちゃって、すっごくかっこいい。ううん、すっごいかっこいいよ。僕惚れ直しちゃう。おめえはどこ見てんだよ。見学でもちゃんと集中しろ、集中。そうだよね。
よし、僕集中するよ。集中、集中。了解。じゃ、ちょっとやってみっかな。じゃあ、まずは卵だよな。カショウがやってたのは、こんな感じだったか？あ、今の何かまずかったか？後ろ？やだ！おう！なるほど。丁寧にな。おう。それは知ってる。こうだよな。そうだな。確かに。リラックス。落ち着け、私。両手の親指で開くみたいに。こうか？別に褒められるようなことをしてねえし、卵割った程度で褒められるとか、ガキじゃねえんだからよ。お姉ちゃんどうしたの？なんかやたら顔真っ赤だけど。あ、もしかして、お兄ちゃんに褒めてもらって照れてるの？照れてねえよ！何適当なこと言ってんだ！その、カショウが張り付いてるから、ちょっと熱いだけだし。珍しいね、お姉ちゃんが褒められて照れるなんて。普段なら、当たり前だろ？私を誰だと思ってんだ？ん？とか言っちゃうくせに。あたしだって、時と場合によっては緊張くらいするわ。いや、まあ。別にケーキ作りで緊張してるわけじゃねえけど。何にって、それは。じぃー。あずにゃん、まるでご主人様がご主人様みたいだね。あずき、乙女。乙女猫の顔してた。ちょっとちげえし、乙女とかマジでちげえし。それならココナッツの方がカショウにデレデレしてし、マジだし。そういう感じがやめてくださいますか？いや、ほんとマジで。僕のご主人様はシグレちゃんだけど、その、でもお兄ちゃんもご主人様みたいにも思ってるよ。にゃーん！ココちゃんもご主人様にメロメロにゃーん！ご主人マジエロパティシエ。ほんと引っ掛けまくり。
猫と見れば見境ないから困る。でもでも、みんなご主人様の恋猫になったら楽しそうですにゃ。ふむ、他ならぬ姉上たちならば悪くないやん。は、はぁ、ちょっとケーキ作らせたくらいで、私を落とした気になってんじゃねえぞ。お兄ちゃんはそもそもショコラとバニラの恋人だし。それだそれ、妹たちの男寝取るほど飢えてねえし。にゃにゃ、別にアホなことなんて言ってにゃいですよ。私たちは一途だけど、そもそも猫の愛は自由気まま。そうそう、知らない猫ちゃんとかは嫌ですけど、みんなならいいよね。好きな人かける好きな猫イコール幸せがいっぱいにゃー。ご主人ハーレム、ほんとエロスケ、好きもの、猫たらし。ゴロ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 。そうだな、姉としてな。ほら夏、姉として説教してやれ。え、そこで僕、お姉ちゃんの方がお姉ちゃんじゃない。じゃあアズニャンとココちゃんはご主人様とラブラブするのは嫌にゃ。いや、別に嫌ってわけじゃないけど。嫌ってわけじゃねえけど。